全盛期には程遠いか。
レアード様、我が部隊は崩壊。我が部隊は正確な攻撃だ。してやるぜ。よっ世の中まだまだ知らないこと
を照らす聖なる力よ。なんだか調子がいいみ。くそ。俺の剣を受けてみろ。力がみなぎってくる。